酒のためなら修羅になろう。目覚めよ囚人バッカス、我に力。どうも、お酒は私なりませんです。こんにちは。はい、今日は9月の26日でございます。もう少しで11位ですけどもね、第三国志の方はメンテナンスに入りますので、新三国無双残お送りしていきます。はい、でその前に、カープですよ、カープ。昨日はさすがに決めていただけると思っておりましたけれども、まさかのスルーということでね。はい、まあ、カープは負けたんですけど、まあ、ヤクルトはなんか勝ちそうだったんですけど、まさかの9回追いつき延長逆転ということでね。野球は何が起こるか分かりません。恐ろしいです。はい、で私はでも心の中は半分ね、決まらなくてもいいかなっていう思いがあって、実はまあもうカープの優勝はほぼほぼ9割9分確定じゃないですか。で大切なのはその優勝した瞬間どこにいるかっていうのは僕の中ではその重要視してて、昨日夜勤だったのでね、夜勤中に優勝ってなってもね、乾杯できないじゃないですか。はい、ということでね、今日は今からこれ動画撮ってからね、少し寝てからカープ居酒屋でね応援したいと思います。はい、今日こそ優勝よろしくお願いします。はい、でゲームに戻りますけども、まずね、前回の動画でも言ったんですけど、そのフレンドですね、フレンド及びギルドの申請が、まあ、不具合なのかどうか分かりませんけど、YouTube のコメントとか Twitter とか、まあ、ゲーム内等々で、まあ、申請しましたっていうことで待ってたんですけど、その人の名前がね出ないという案件が多々発生してまして、これはどういう問題なのかちょっとよくわからないんですけど、まあ、出る方もいらっしゃったり、ということをお待ちいただいたりね、ちょっとまだ入っギルドに入っていただけない方がたくさんいらっしゃるんですけど申し訳ございません。何か改善の余地があるのかちょっとわかりませんけど、ちょっと枠が空いてるので3つね、何人かは入っていただけると思うんですけども、はい、今後ともよろしくお願いします。はい、今日は、はい、まず武将はね、とりあえず今ちょっとまあまあね、第三国志忙しいんでまったりなんですけど、星5は4体かな、4体おりますね。大一寺、河口園、関、利天、こちらですね。で、星6はいなくて、まあ武器がね、まあ星6の武器が1個手に入ってるという状況で、まあ皆さんなんかリセマラかなりやられてるみたいですね、金当てるためにね。僕金0ですけど、でなんか名前のね重複がダメということで、僕マサヤ X っていうのをね使いたいので、まあね、そんないかといつか当たるだろうということでね。はい、今50万ダウンロードとかいろいろキャンペーンやってまして、ちょいちょい溜まってきたので、またねそろそろ11連ですかできそうなので、そこでバッチッと当てていきたいと思います。ということで今日は、はい、修羅、修羅を言っています。無謀なる戦なのか、はい、分かりませんけども、ストーリーですね。で、古老間の戦い、普通と困難はクリアしましたね。はい、ということで、あら、はい、普通と困難クリアしたら出てくるので連合決起いってみたいと思います。意外と楽勝なんじゃないかなと思うんですけどね。はい、まあ、舐めたらやられそうですけど、いってみたら初見です。はい、推奨戦力値が4万1000ですからね、楽勝ですかね。まあちょ、助っ人誰か行こうかな。同じ、主人戦の方な主人戦の方なら多分言っても大丈夫と思う。テルネリンさんね、ちょっと使っていきたいと思います。よろしくお願いします。出陣する。スキップしよう。いい炎症の演説よーし、まあ修羅がねどれぐらいの強さか言いましょう。
呂布は強そうですけどね、最後の1の10のね、うん、最後そうでもないね、これはそんな硬くもないし、まあ所詮1の1ですか、これは。でこのリテンのこの左下の何のなんかスキルがあるじゃないですか、特殊なこやつが2秒間相手をなんか気絶させるのかな、うん、これがいいですね。攻撃食らってたらこうね、カウンターというか、あ、これ楽勝だな。シュラってほどでもないですね。多分あのドロップとか経験値が多分シュラの方がいいんでしょうからね。来ました、エシク。一発で 10% 削ってんね。まあ、いけそうっすね。でこのコーラスね、敵をなんかコーラス技もあるので、リテンは結構なんか強い気がしますね。水剣無双乱舞発動。あ、決めれなかった。あー、ということで、はい、ありがとうございます。シュラも、うん、そうでもないですね。ありがとうございました。調子しちゃうこれって言うんですよね、リテンは。ちょっと音は消してるんですけど、おっと、しかし星さんではない。なぜだ、これは。あ、これがもらえるんですね。幻影討伐霊がもらえるんですね。幻影討伐まだ行ってないんですけど、なんかマルチみたいなんですけど、僕みたいなね、まだ弱いのが入ってると弾かれるんですよね。まあ自分がルームを作ってギルドとかで行ってもいいのかもしれませんけど、なんか専用武器が手に入るということで、はい。思ったほどではありませんでしたね。はい。ということで、第三国志とともにね、新三国無双は、ちょいちょいね、やっていこうと思っておりますんで、よろしくお願いします。今日はこれからちょっとね、休んでカープに応援していきたいと思いますので、終わります。ということで、お酒を二十歳になってからはませんでした。ありがとうございました。